どうも、ナッチでございます。久しぶりにね、モンハン4をやっていきたいと思います。ですね、モンハン自体は全然久しぶりじゃなくてですね、まあ撮影がラージャン以来ですか、だけなんですけど、モンハン自体僕、この夏めっちゃやってます。はい。ラージャンの時ってハンターランクよくは、いくつか忘れましたが、今645までね、やってますね。結構増えたんじゃないかなと思います。じゃあちょっと飯だけ食ってね、今回のはですね、まあ前回じゃない、先日配信されたダラマデュラの、まあ、クエスト、イベントの EX ですね。EX リベリオンが作れるやつが配信されたんですが、まあ、今回それやっていこうと思うんですけど、ソロでやってもですね、まあ、時間かかるか、ランスで走るかになっちゃうんで、今回初めて僕の動画でオンラインに潜ってみようかなと思います。というわけで、まあ先に飯を食ったわけですが、武器がですね、タッチでいくと迷惑だし、スラックも強いの持ってないし、総中コンあれ、顔からエキス取るのイライラするし、ランスも、まあ強いの持ってないと。強いの持ってないというか、まあ発掘なんですけど、持ってなくて、まあそんなこんなで結局体験が安定してしまいました。はい。で、装備はですね、切れ味レベルが発動してないというね、最悪ですね。しかもゴミ詰まりです。はい。でもまあ、切れ味はいいからね。まあ、何気にレアなのだしね、気に入ってるんですけど、まあちょっとまた考えたいですね。スローが空いてればな、よかったんだけどな。というわけでやっていきたいと思います。はい、本当は高級耳栓とか欲しかったんですけどね。まあいいでしょう。ではでは、ダラさんでイベントをやってる部屋に入ればいいのかな。自分で建てる派ではないので、僕。ちょっと潜らせていただこうかしら。ダラでギルドクエスト攻略の人は何がしたいのかな。高くなる。おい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 。あった。よし、ここで行こう。MA ドル？マドルさん？ ドルって読むのかわかんないけどさ。僕の常識というか、辞書はドルだよ、これ。チェイサーですね。ああ、いいんじゃないですか？よろしくお願いします。はい。でも、二人しかいないんだよ、この集会場。大丈夫？来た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 。PSP！PSP！PSP！ PSP 非常に不安だ。防御は、ルースター、働くだけな。おお、まあ、PSP、場違い感があったのかな？ PSP が退出してしまいましたね。ルースターさん、よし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 。よろしくお願いしますと言っておきましょう。さて、1名足りませんけど、まあ3人でもなんとかなると思いますけどね。ヒドゥンワックス、竜属性かな？竜ですね。攻撃がね、なんかついてます。なんで攻撃をつけたのかわかんないですけど、あ、お守りの都合上つくんだ。すごいな。どうします？行きますか？マドルさん。マドルさんはもともと回避性能を削って竜属性を強化したかった人か。起きました。コバ音符。ジャスティスですね。あ、いいですね。破壊王はいいと思いますよ。ダラ相手に。結構ね、僕も欲しいと思います。よろしくお願いします。音符シャープとかな、いろいろな記号だな。なんでなんでなんで。さあ、撮影しながらのダラというか、あれですね、動画でダラが初登場ですね。ムービーどうしよう。見たいっていうか、いっか。みんな知っとるよな、ムービーなんて。てか、このスキップしない方が地雷だからね。
見ますか？見るなら見てもいいけどさ。動画のことを考えてくれてるんだね。ありがとう。僕はスキップをしてますからね。共感、完全に。これいちいちこんなことやってんすかね。だら周回してるのに。いちいちこんな驚いて。これが PV にあったところですね。登っていく。なんでここでいちいち巻きつくのかって突っ込みたいけど突っ込んではいけない。はい。誰でしょうかね、飛ばさなかったのは。まずは尻尾ですね。届くかな。よっしゃ、当たった。で、吠えるんだよね、この後。この尻尾回転を。これをガード。はい。ガードして、これ当たるか当たるか。ああ これ覚えたいな。これ移動しますよね、もうすぐ。移動だから、何？背中？扇みたいな。扇状のね、ちょ、あそこに当てましょう。はい。で、これ時間ないんで、もうこれ、パシで。当たんなかったね。残念。で、こっからは顔殴ればいいかな、とりあえず。みんな切ってるけど、僕はここでジャンプして顔をぶち叩く人なんだ。これでこう、パーンとね。多分もう一回やったらね、倒れると思うんですけど。移動しちゃおうかな。あー！ムカつくムカつく。おら！よし。これで倒れると。で、顔に溜めると。で、これギリですね。これ、3回いけた気がする。3回溜めの最後、強溜めがギリいけた気がします。どうだろう。クソ野郎。欲張ったのは僕だよ。で、これで、ダラさんが、予想以上のダメージを受けて、お怒りになるんですよ。で、噛みつきかブレスが来るんですよ、この後。噛みつきでしたね。止まるかな、これ。止まんなかった。じゃあ、もう一回来るよな。そりゃ来るよな。止まんなかったってことは。で、ここで止まるんで。じゃあ僕は顔いきますね。このね、止まるの短いんですよね。これで多分いっちゃうと思います。はい。はい、さよなら。で、これ尻尾は、なんか、地面壊すお仕事し始めるんで、ここは登っておこうかな。みんながどう行くかですよね、これ。みんな背中に行くなら僕は爪いきますけど。一人じゃ。タチ、そう、タチだな。タチは、まあ、やっててもらって。危ない危ない。ターゲットカメラの恐怖。よし、ルースターさん頑張ろうや。ここで BGM 変化ですね。1段階壊れたのかな。こいつの V 破壊の、うっぱい。V 破壊把握できてないところが多いですね。さあ、対恐竜誰が置く？グッジョブ、グッジョブ。まあ、二人の、正解。肉で、爆弾。対恐竜持ってく？持っていっちゃいます？あ、全部持ってくぞ、じゃあ、俺。これね、みんながバラバラで持ってってもね、あまり意味がないと思うんですよね、僕は。
一人は置いた方がね、いいと思いますよ。あ、ダウン終わっちゃったか。この時に尻尾壊したかったんですけどね。はい、届かない。移動か。いて、今度はいつもの逆かな。こっちにうねってるってことは逆ですね。で、みんなこの時尻尾いくんですけど、なんででしょうね。僕は相変わらずここで顔をぶつ叩きますけど。とりあえずダランの顔にジャンプ攻撃を当てるのが気持ちよくて仕方がない人なんですね。もうちょいもうちょいもうちょい下降りてきて。これ吠えるよな。今ので OK なんだ。おっと、珍しい。胸に行った。胸というか、胸郭だから胸でいいのか。はい、ちょっと危ないですよ、危ないですよ。一回顔に入れて、この仕組まれたかのように設置されてるね。倒れるか？ひるんだだけかな？あ、倒れた。ほらほら、みんな急げ。これは短そうだから、強ダメ入れときましょう。どこ回しといて、もういい。よしよしよし。で、まあ、一回ダウン取ったし、もういいっしょ。バカ野郎、舐めてよ。これ、舐めて、舐めてよ。でも、普通に死ねるから。ブレスだね、ブレスだね。ジャンプだね。どれ？嘘だろ？嘘だろ？二オッツかよ。マジかよ。さてよ、一気に、一気に、雰囲気が悪くなる。ごめんね。これ、顔に置くべき？顔に置くべきですか？顔に置きましょうかね。でもみんな来てないし、通路でいいか。顔壊れてるよね、さすがに。これ通路置いてきますよ。ひるんだらごめんね。あの人は顔に置きに行ったのかな。胸にも当たるし、背中でもいいかもしれないですね。チャッピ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 ッ。ほんと怖い。ここなら胸に当たるんですね、きっと。はい。はい。はい、プレゼント。で、ここでもう一気に一緒に吹っ飛んで、吹っ飛ばない。吹っ飛んだ。落ちない。尻尾行きたかったんですけどね。他の二人がやってくれてるかな。あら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 。どんな動きをしてるんですか。お、誰も置いちゃおうかな。人が降ってきたよ。まずいですよ。回避距離が欲しかったですね、今のは。切実に。切実に。切実に。あらあらあら。なんで登ろうとするところに落ちてくるんですか。メテオには思考がありますからね、恐ろしい。また別の時でいいか。またジャンプしましょう。ああ、これ潜るよ。無理よ。向こう壊すんじゃないの。向こう壊すかブレス。壊すよね。よし。じゃあ、わしわしっぽい行くぞ。まあ、順調なのかな、ダメージは多分順調なんですけど、こっちの状況があまりよろしくない。ね、10分取って失敗ってのはちょっと動画的にとても悲しい。はい、尻尾さんが今タイに探知負荷ですね。はい、来ました。こんにちは。尻尾さん、そっち行かないでよ。お、切れました、切れました。一応サイン出しておきましょう。はい、おかく美味しいです。気づく人と気づかない人がいいんですね、このサインの意味を。
で、ここに爆弾を置きましょう。当たるよな。で、溜めちゃおう。ああ、避けれたし。爆弾避けれたし、何気に。しかし、溜めは貢ぎましたね、今の完全に。何やってんだか、うるせえ。でもこれ移動すると思うんですよね。ターゲットちょっとこっちにしないと。移動しますよね、ダラさん。プルプルですよね。移動です。危ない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 。さてさて、皆さんがどういう配置につくのかがわからないんですが、僕は相変わらずここで待機をしたいと思います。特に V はいらないんですけどね、今回。まあ、胸も多分壊れてるだろうし、顔も壊れてるだろうし、お角も手に入ったし、あとは強制の破片が降ってきたらいいなぐらい。強制の破片はあれですよね。ひたすらやっててもたまる素材ではないですね。運も必要だし。なかなかクソ素材ですね。はい。はい。なぎ払いです、これは。よし。ルースターさん、ルースターさん、大丈夫ですか？ああ、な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 あ、危ないよ、危ないよ。誰が誰かって、よしよしよし。誰が誰かと、戦いがありましたね。僕も粉塵用意しとこう。あとはもうひたすらね、ここでね、ダウンを取ってね、みんなで集中攻撃して、いかに早く倒せるかっていう、その事故が起きる前に、ね、倒せるかっていう。倒れないよな、これ。ブースターさんとちょっとダウンを狙っていく。キャノンですね。やばいやばいやばい。危ねえ。今の飲んでなかったらアウトだったでしょう。噛みつきだ、噛みつきだ。回復しとけ、お前ら。おいおい、おいおいおい、おいおいおい。大丈夫か？ 怖いなー。総中棍の、本部シャープさんが。またキャノンか。いかん。ドルさんが、ドルさん、ドルさん。よし、よかった。あっち何が起きてんだ？なんであんなダメージを受けるんだ？メテオか？クソったれが。すまねえ、すまねえ、すまねえ、すまねえ。ダラさん、ちょっと落ち着いて。ああ、いかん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 ですよ、いかんですよ。ほら、よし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 。倒せ。みんな倒そう、ここで。多分、もうダウンは、期待できませんね。さっきやった、結果だと、ここで強ためを入れるべきですね。倒せ。倒せ、みんな。頑張れ。微妙。微妙。当たらない。こっからブレスとかにはもう発生してないんですかね。いろいろよくわかんない。そう。この目線がいいんだけど。よし、お二人さん大丈夫。おお、なんか壊れた。よくやった。よくやったってのは上から目線だけど。よくやってくれました。これで倒せてるといいんだけど。さよなら。おお、いいですね。はい、お疲れ様でした。このムービー何気に見るの初めてかも。うわ、かっこいいな。あ、一応ハゲる。ちょうど顔のとこにいましたね。いや、よかった。 成功してよかったです。まあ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 、ダラはですね、やっぱね、お、胸郭やった。なんでしょう、話せる人とね、やった方がいいと思いますよ。その役割分担とかして、さっきみたいに突然ダメージ受けてね、粉塵をガブ飲みしちゃうっていうのはなかなか危険なので、まあ、できたら、
ローカル通信もしくはスカイプとかしながら Wi-Fi 通信がね、まあ、いいと思います。安全に行くなら、まあ、基本こんな感じのパーティーで10分ぐらいなんで、まあね、20分かかるとかもないし、最初はかかったんですよ僕も。最近はなんか、ね、千の剣に関しては5分とかもありますからね。渦巻き棒ね、なかなか少ない。はい、以上です。ありがとうございます。12分でしたね。まあ最後にリベリオン EX だけまあ見て終わりましょうか。お疲れ様でしたと言っておこう。じゃあの、フラットハンターが帰ってまいりました。ナイスフルグライド。この天空山の最終ツアーですか。あ、いいと思いますよ。なんだっけ、マンドラゴラとフシチューとフルクライト手に入りますからね。両弾ポイントいっぱい吸ってくるもののね、手に入る。なんか言葉が、接続がおかしいですけど、言葉の。これですね、EX リベリオン。チケット7枚ありますけど、あの強制の破片使ったりね、なかなか素材が気違いなんですよ。で、見た目がひどい。頭だけ見た目が非常にひどいんです。銅はね、かっこいいんですよ。銅はシャガルの玉3つに胸郭4個ですね。銅はね、かっこいい、なんか騎士団みたいな、この盾、なんか進撃の巨人みたいな紋章。で、腕が玉2個、破片2個と。腕はまあ相変わらずですね。なんなんでしょうね、この突然騎士みたいになったりさ、このね、ガンダムもそうですけど、なんか どっちかにしてほしいですよね。腰もいい感じですね。腰があんなのがかっこいいですね。このふんどしみたいな。多分この白か青どっちが変わると思うんですけど、色が。で、足が、まあ普通。足はまたなんかこの金属っぽくなるんですね。何なんだ、一体。で、なんかね、性能はいまいちらしいですね。ね、クソボーグクソボーグ言われてますけど、なんか、攻撃とか、ね、怒りが入っておりますというわけですね。まあ最近僕もモンハン頑張ってるわけですけど、みんななんかね、僕の身内がモンハンをやらなくなっちゃってですね、ちょっと退屈しております。なのでまあ動画ちょこちょこ撮るかもしれませんが、よろしくお願いします。身内がやらないから動画を撮るっていうのがもう何を自分で撮るか分かりませんけど、ツイッターとかでもね、誘われたら行きますので、ぜひぜひ声をかけてください。ね、結構、体験とタッチの発掘を頑張ってますね。その他はもう、全部、売ったぐらいなんですけどね。何がお気に入りかな。これとかね、結構お気に入りですね。スロア2なんですけど。あとは、これとかね、スロアないんですけど。なかなかね、これといったあたりが、ね、出ないんですよ。いや、みんなさんはどのぐらい妥協してるかわかんないんですけど、ね、とりあえず、神王ガーシュばっか買って風流券集めてます。神王ガーシュの討伐数はやばいですよ、多分。神王ガーシュ542ですね。まあ、まだまだか。なんかフレンドにですね、ラージャン2000とかいますんでね、ちょっと頑張りたいですね。とりあえず、4G までに999にしたいです。できるかわかりませんけど、頑張ります。というわけで、また、モンハンの動画撮る機会があったら、その時にお会いしましょう。それでは皆さん、さようなら。